船ねんど作んなきゃいけないね。また苦労して作ります。袋の中に入れて作ってまずこれを入れます。この中にハサミでここ割ってるんだ。ここだ、ここ。これを入れていきます。はい、次はこれでじゃ次これ。今度このスライムをそれではできたようなので出していってください。一つのトレーで混ざっちゃう。まだできてないでしょ、こら。これはもう最後切れば出よう。いや、これまだできてないよ。まだできてない。一人こぼれたんだけど。できてない。いい感じだと思う。ヒカキンではそんなにヌルヌルしてなかったよ。じゃあもう一回袋に入れて直す？ねえやめて。ねえやめて。まだだよ。あ、これでいいよ。おにぎりだよ。おにぎりだよ。これでも本当に風船みたいなのある。で、こうやってスプラッとして、で、やっていい？ここにストローを置いて、で、こうやって刻んで、で、こうやって。あ、できてる。折れたところは、はい。わお。わお。めっちゃ膨らますの？さあ、兄少し教えてくれる？こうぐらいのものから裏をまずさらについてきた。丸めて薄く伸ばす。薄く伸ばす。その半分にする。半分に折りたたむ。それを置いて、する。隙間を入れる。そしてゆっくりとあ、こんなねえねえ、できない。おお、伸びてます。これを。針で膨らんでおります。でかいでかいでかい。
紙でしょ。うわでかいでかいでかい。30センチは巨大風船になりました。潰れない。意外と潰れない。